should I do? ポコリポポコカヌー島のおっさんみたいっすよ。そんな名前ありそうっすよね。海とちょっと似とる。じゃあ海子供ホームができとるじゃん。もうそこで寝るんか？子供だけで。そこでね。ええやん。凍えながら。子供凍えながら。凍えるか。まだ寒いか。子供基地にはでも持ってこいやな。サイズも。いや大人基地も良かったですよ。大人基地も良かったですか。流木でも拾いに行こうか。流木焚き火これにする？ゴイゴイに黄金にでかいの。でかいの。少年自然の家でやったキャンプファイヤー並みの。キャンプファイヤーやな。キャンプファイヤー張りで。大塚さん早いですね。かなり慣れたいですね。うん。あ、ここで OT 早いなって言わないかんのよね。ちょっと話したらいいじゃないですか。ね。いい感じ。このグリルええな。これいい感じですね。これは使える。これいいでしょ。このお座敷スタイル。いいすごくいい。高さも調整できるしね。そうか。下こうもうバーナー入れて。焚き火でもいいんですか。それは。焚き火はどうかな。焚き火はやっぱり。まあええじゃないですか。多分生パンの方が多分美味しいかなと思って。なるほど。いただきます。ちょっと食べてみてください。ちょっと辛めに。辛め。でもちょっと煮込んでないんで、多分あんまり味は濃厚じゃないです。まだ。濃厚じゃ。本当ですか？あ、うまい。辛い。
つけ巻き。つけ巻きつけるか。ささみです。ささみですか。ささみ。あ、色やな。あれですか。うん。で、集めようや。なんでもかんでも、なんでもかんでも、美味しそうなものは。そう、なんかほんとにな。よし、みんなで巻き集めるか。ちょっと太めの木を集めて。そうそう。そうそう。そうそう。こんなんでもいいの？こんなんとかね。いいよ。そう折れる？置いとくの。首をつね。引いたの？折れた。どこのテントですか？何を？え？ヤドカリ。また増えたん？違う。さっきの？ほら、あ、砂も入れちゃった。ポキリ取れたら危ない。何やろね。でも。
これ多分子供や。これ子供やろ。あ、これザリガニ。これザリガニ。見えとる。